私朝ごはん作っちゃいます。えらい、いつもちゃんと直すの。たまに今日は海行くのでビーチフレンドリーのあり。さすがですね。さすがですねどういう学科卒業したんですか？環境開発卒業します。勉強してないからあんまり言わせないで私も勉強した。私はデイクリームですとあかりの下地を借りたいと思います。ラベンダーのジルスチャートがものです。でラベンダーはどういう役割をしてくるこの透明感が出る。しかもこれキラキラ入ってるの。細かいやつがね。最近ツヤがやばいんだよな。あ、それそのままでコンシーラー普通に忘れてた。あかりに教えてもらったんだけど、この濃い色でニキビのところ置きます。あかりのコンシーラーを取った。私は RMK のちょっとケチって1色しか入れてない。自分で何色かあって自分で色決めてこうやってパレットにするんやけど、普通のね肌色があるからもういいや。それどう？めっちゃいいよこれ。マジ？手でやっちゃうとね、面白いが全部手にいっちゃう。なんでファミすものが多すぎてはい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 パウダーまず手に揉んでどう？めっちゃ綺麗今左側やったよね。めっちゃ綺麗。やっぱこの資生堂のね新しいやつ、これはもうマジでいい。本当に100点やな。やばい。もう肌荒れなんてなかったかのようないですよ肌荒れしてないです私。超綺麗。マスクなかったらまたツヤ肌がいいけど、マスクでもねパウダーとか下地段階でちゃんとしとけば大丈夫よ。ツヤ肌でも。2番ブラウン。ブラウン。今日はブラウン。私はこれメイベリンの。でもマジ入学当時とかもマジメイクひどいやばい。ひどい。あれはひどい。えぐい。あれでよう学校行ってたよね。しかもなんか今考えたらもうすっぴんの方がいいやんっていう落書きしてましたよねみたいな、やばい。あれは眉毛とかえぐかった。私の眉毛えぐかった。いや2人ともちょっとやばかったよね。2人ともやばかった。でもあかり眉毛まだ細かった。私はもうなんか細かった。めっちゃ濃いのにただでさえあんのにめっちゃ濃くしてた。眉マスカラデジャ私がさ、ここら辺で切り取ったんやな。下になってた。ちょっと写真載せていいのしようかな。のせよう。今綺麗になったんやから。でちょっとそこなくしたらすっきりしたよね。なったね。やっぱ眉毛大事だ。いやめっちゃ大事って思った。やばいあと10分。はい。
マジでそれかわいい。でも髪の毛は私違うところでやっていいかな。うん。いや、動画主がいなくなってあかりだけで喋るんかい。動画主がおらんくなってあかりだけで喋るんかい。頑張って無理。にディオールの777、こんな朱色をのせます。私は一応髪の毛終わったんで、後で櫛で溶きます。こちらマラさんがくれたネックレスです。かわいい。ちょっと髪の毛まだ終わってません。いや待って、あかりこれ後ろ前やん。はい、着替えます。どういうこと？ちょっと鉄分私ちょっと鉄が足りなすぎてやばかったんですよね。この前検査したら人の体の中に入ってる女性の中血の中に入ってるのはだいたい40から160何ぐらいなんですけど、私10しか入ってなくて、一緒にやばいやばい鉄剤飲んで漢方飲んでってなって、ちょっとプラスでこれも食べてます。これ逆じゃないよね。ここに貼りました。はい、では今から家出たいと思います。ちゃんとその方があって痛い。めっちゃ混んでる。めっちゃ混んでる。寝ます。